回はさくらチャンネル初なんですけど、一番一緒にいる人だからさ、恋人のようなものなんで、こういうとこまで見えちゃいます。本当にね、肌の奥底まで見えちゃうので、皆さん超広角になったらしくて、ヤッホー、さくらです。はい、この度さくら iPhone 13 Pro ゲットしました。ということで、私 iPhone 11 Pro で止まってたんですけれども、今月の iPhone の13が発売ということで、そのタイミングで買っちゃいました。今回はさくらチャンネル初なんですけど、その iPhone ね、13 Pro の最速レビューをしていきたいと思います。はい、昨日ゲットして一晩触ってみての今日なんで、全然ね、まだね、見つかってない良さとかがあると思うんですけど、私なりにレビューしていくので、ぜひ見てね。レッツゴー、チャベリグ。はい、ということで早速私のゲットしたね、スマホって本当にさ、私が一番一緒にいる人だからさ、恋人のようなものなんで、ドゥドゥルルン、かわいい、めっちゃ可愛くないですか。はい、で私はゴールドを選びました。プロとプロマックスは種類とか色が一緒なんですけれども、ミニとかは他の色とか、ピンクとかブルーとかもあったりして、すごく可愛かったです。でも私はその大人っぽい感じで行きたかったので、しかもその私見た目ってよりかも結構性能とかが優先なので、ミニよりはプロの方がちょっと性能がいいので、そっちを優先して選びました。もう嬉しい。ということで、でまず見た目ですね。今回なんですけど、私が本当にギリ昨日まで使ってたこの iPhone 11 Pro があるんですけれども、それとちょっと比べながら見ていきたいと思います。でまず形なんですけど、大きさはね変わんないね、マジで。ほら一緒なんですよ。ただただこのレンズの部分分かりますか。レンズの数は一緒なんだけど、こう見た時に、え、分かる？こっちのさ、13の方がちょっと出っ張ってるって言ったらいいのかな。そう、出っ張ってるじゃないですか。これが見た目の差から、見た目的にはそんな差がないですね。はい、ありがとう、今までありがとうね、ごめんね、ちょっとこっち使うから、よろしく、仲良し。はい、ということで、じゃあまずこっちのカメラをちょっと使っていきたいなと思います。はい、ということでですね、まず見たらわかるんですけど、もう本当に画質がもういいとしか言えない。毛穴とかまで見えちゃうぐらい。私一応 YouTube のカメラとか持ってるんですけど、手っ取り早い時とか緊急でカメラ回す時とか、大体スマホなんですよ。スマホの時にやっぱ絶対性能がいい方がいいじゃないですか。 SNS 関係のことが多いので、絶対画質がいいの選ぼうと思ってたので、カメラの画質がいいのマジで嬉しい。すごっ、見てください、私の毛穴や毛穴とかまで見えちゃいます。本当にね、肌の奥底まで見えちゃうので、皆さん、はい、いい意味です、いい意味で奥底まで見えます。マジで驚いたことが言っていいですか。13になるとですね、なんとシネマティックっていう機能があって、これがその背景がぼやけてみたいな、本当なんか一眼レンズみたいなのと一緒みたいな感じなんですけど、ほら後ろぼやけてるの分かりますか。で私が主役みたいな。そう、周りがねぼやけてるのよ。例えば今回協力してもらうこちらのかぼちゃくん、かぼちゃ3兄弟、かぼちゃ3兄弟後ろにするとこんな感じで、こっちを主役、ちょっとするとこんな感じ。そう、まあ、全体的にそのぼやけるのね、その主役以外は。それがシネマティックっていう機能なんですけれども、この11 Pro とか12とかにはなかったんですけれども、13から新しく加わった仲間たちでございます。
で、あの他のその普通のカメラの機能としては、その画質自体はめちゃめちゃ良くなったっていうのと、 11 Pro とか12とかのもう広角なのあったんですよ。広角に撮れるみたいな、その範囲が大きくなったり、今回なんと純正になりましたら超広角になったらしくて、ちょっと調べてきました。広角機能だけではなく超広角、一回ちょっと外カメの方が広角分かりやすいので撮ってみるんですけど、はい、今映してるのが壁とか時計とかのカーテンとかなんですけど、これが普通の画角ね。で、いきます、超広角にします。じゃん、こんな感じ。ほら、やばい。だって変わってないんだよ、手は動かしてないのに。この違い、視野どんだけ広くなったって感じのですね。だから例えば大人数とかで YouTube 撮る場合でもいいし、今度ね、新しく模様替えとか引っ越しした時とかにまた部屋紹介とかしたいなと思ってるんですけど、その時にやっぱより広く見せれるし、より綺麗に映せるのが超広角機能だと思ってるので、成長がすごい。お母さんみたいになっちゃったよ。でもすごすぎて、本当にさ、これノーマルカメラだからさ、最初正直さ、ノーマルカメラってあんま使わなかったのね。だけどどんどんやっぱりさ、iPhone の機種のレベルが上がっていくことに、めちゃめちゃノーマルカメラ使っていくことが増えたので、ノーマルカメラの方がね、なんならね、映える説っていうのが最近出てきましたからね。はい。13になってもっともっと映えていこうと思います。11とちょっと比べてみますね。まず、11から撮っていきます。次、まずさ、あったんやけどさ、まずそもそもさ、明るさが違うんだよ。はい、ということで、こっちが11 Pro、こっちが新しく買った13 Pro。ジョア！はい、ということで、こんな感じなんですけれども、こっちの11 Pro の方は、もちろんすっごく画質いいんですよ。だけど、やっぱどう考えても、13の方が明るさが明るい。全然明るいじゃん。やっぱりなんて言うんだろう、本当に語彙力ないかもしれないんだけど、13の方が、かぼちゃくんの奥底まで見えてる感があるかなって、思います。はい。本当にこれの意味を分かってくれてる人、本当、ごく一部の方だとは思うんですけど、はい。性格とかまでやっぱ分かってきちゃいますね。13までのレベルになると。はい。何言ってんだ。で、しかもですね、今日朝、モーニングルーティンを撮ろうとしたんですよ。まあ、ボツになったんですけれども、カメラを回した時。で、暗いのね、電気つけてないので。で、初めて13の携帯で撮ったんですけれども、ね、暗いのになんでこんな明るいって思ったのが、衝撃的な感じでした。なんか暗いところで撮ってるのに、なんかそれも明るく見える、みたいな機能も13になってついたらしくて、それはもう本当にね、見どころですね。その高い高級なカメラとかだと、その暗いところでも見えるような機能とかがついてると思うんだけど、iPhone でここまでのレベルはすごいなって思いました。という感じでした。ということで、本当に私13のiPhone を使ってまだ1日ちょうど1日ぐらいしか経ってないので、そこまでまだ13くんとはなんか仲良くなれてないっていうか、まあお互いのこと知れてなくて、で結構私は結構みんなと仲良くしたいってタイプなんで、結構話しかけたりはするんですけど、なかなか心開いてなくて、13くんの方はだから、なんだろうな、これから仲良くなり時かなって思ってます。またなんか、まあ、だって出会って1日なんで、よろしくね。みんなも楽しんでいきましょう。 iPhone ノーマルカメラでも楽しんでいこう。頑張りごー。はい、ということで今回は私が iPhone 13 Pro をゲットしたということで、なんなりにレビューしてみました。本当によろしくね。はい、ということで、せーの、チャンネル登録とグッドボタンよろしくお願いします。バイバーイ、ちょべりぐー。